じゃあこういうね、沐浴とかもね、電位調整なんですよね。まあ、遊びじゃないからっていうよりかは、神事なので、烏帽子ね、かぶってますけどね。よいしょ。これ河川です。割と濁ってる下流の、向こうに、フォンスマーク城、首都が、どっちやろ、あるんですけどね。ちょっとこっちかな。見えへんからね。で、まあこんな感じで。沐浴してます。で、その濁ってる水やんかって、その電位調整なのでね、まあ、濁り方、その日の濁り方とかね、違う方がね、電位調整にはいいっていうか、まあ、味噌汁、例えば味噌汁もね、濁ってるわけで、それ言うのは。まあ、要するにスープを飲むっていう行為も、電位調整の意味がありましてですね。で、濁った水での沐浴っていうのがね、電位調整なんですよ。まあ、何かが浮かんでいるそのコロイドを作っている。コロイドはもちろんエマルジョンでもある。濁った水っていうのはそのエマルジョンを含んだ、いろんな種類のエマルジョンを含んだものでもあると。ね、生命活動が盛んな流域を流れているわけだから、多種多様なエマルジョンが水にね、溶け込んでるわけです。それはもう味噌汁以上のね。だから、そのエマルジョンにその体を触れさせるっていうのがその沐浴療法っていう感じですかね。その、清水療法とはまた違うっていうことなんですよ。つまり。で、海もね、だから沐浴の一種、海もね、エマルジョンだらけ。まあ、海は他の生き物の精子だらけですけど、